発目到着中。津波一発目到達中。萩浦橋到達。萩浦橋到達中。うわ一発目行きます。今すぐ逃げてください。こちらですね。うわ、やばー。瓦も崩れてるんじゃないですか。それから12分ほど経過していますので、あれは違うね。いや、そうだ、屋根の瓦崩れてるんじゃないですか。いるのが確認できます。防波堤に波が打ちつけて高く白波が上がっているのが見えます。今すぐに逃げてください。富山県では津波警報が発表されています。石川県ではこれよりさらに高い津波が予想されています。石川県、富山県、新潟県、今すぐに高いところへ避難してください。今まさに